顔もちょっと、テレビ局でも中途半端ですね。そうですよ、あのミクシーでなんか、もう一応ね、テレビで作って、なんか変な思い出残さなっちゃったり、なんだっけ、あそういう人もなんだっけ、本日は、銀座前、色彩シリーズ、アクトフォー、ブリュー、夢の顔見にご来場いただき、誠にありがとうございます。開演に先立ちまして、お客様にお願い申し上げます。携帯電話、アラーム時計など、音の出る機器の電源はあらかじめお切りください。演出の都合上、非常誘導灯を消灯いたしますので、前もって非常口をご確認ください。非常の際には、スタッフが誘導いたしますので、こちらの指示をお聞きください。上演時間は約70分を予定しております。グリーン、夢の香り、まもなく開演いたします。最後までどうぞごゆっくりお楽しみください。こんにちは。こんばんは。もうそんな時間？そんな時間。ちょっと6時過ぎです。何の香りだと思います？花。だから何の花？何の花？イランイナ。イランイナ。いいのは私なんですけど。そう、マレー語でね、花々の中の花っていう意味なんですよ。花々の中の花っていう花。効果は緊張を和らげ幸福感をもたらす。
どうぞ。いや、悪かったな、なかなか来れなくてさ。ツアーだったんですか？うん、宇宙図書館な。あ、松任谷由実。うん、由実でしょ。松任谷由実なんか由実じゃねえよ。は？俺の由実は荒井由実だけ。はいはい。俺がフィンヤ出てた。フィンって何？ピンスポット、丸くて明るいやつな。うん、こうやってさ、シャー、あの人のままに会うために。でも最近はもうちょっとゆっくりでもない、いい加減彼女の年だからさ。いくつでしたっけ？1954年昭和29年1月19日生まれのヤギ座の大型、一泊水星の金星人プラス動物占いは直感的な像、2013年紫綬褒章受章だから63歳だな。無駄に詳しいですね。それほどでも。じゃあ、うん、ユーミンが作曲するときに使ってた通り何でしょう？うん、それあれだな、あれだよな、うん、あれに決まってるよ、うん、何？知らないんじゃん、これ色々？インスピレーションを高める効果もあるんですよ。じゃあこれユーミンの香り？なんかね、好きな人の香りを枕元に置いて眠るとその人の夢を見れるって言いますよ。じゃあユーミンの夢も見れるのかな？まあ、その香りが記憶に深く刻み込まれていればね。てか夢にまで見たい？そりゃそこまでではねえな。いや、ユーミンってさ、うん、未だにビタクオンで歌えねえんだよな。ビタクオン？うん、卒業写真にしてっか。うん、いや、やだ、もうなんでこんなに大きいのかなと思ってたんだよね。いや、一式揃ってんだよ。こういうのって売ってるんですか？売ってるわけねえで、俺作ったんだよ。兄さん作ったの？いや、作ったのはいいけども、重くてさ、照明器具よりも重いってな。え、もしかしてツアーに持ってってんですか？最近ちょっと腰に来てな。信じらんない。なんだっけ、卒業写真ね。うん、悲しいことがある。はい、そこね。悲しいことがじゃなくて、悲しいことが、ま、はい、そこもね。卒業じゃなくて卒業。業。なぎぐげご。はい。がぎぐげご。にゃぎぎゅげぎょ。これビタコンな。はい。ぎゃぎぎゅげご。お前関西人か？なんで？関西にはビタコンがないんだよ。じゃあユミも関西人なんだ。ん？東京の山の手の呉服屋のお嬢さんな。え？うちのビビダンさ、ビダコン厳しかったから気になってな。よし、で始めるか。はい、お願いします、師匠。ちょっとその前に。何でしょう？着替えたいんだけども。形柄入るタイプなんで。じゃあ、台所でどうでしょうか？いらっしゃいませ。はい。で、それだけ？はい。ここで着替えてもよかったでしょう。はい。お湯をお願いできるか。はい。そしてエプロンと合わないし。あ？タオル。はあ、現場の靴でついた。普通の水でよかったんですか？ちゃんと浄水器使ってますよ。うん、仙台の水道水はうまいからな。水といえばさ、うん、しばらくほら、南アルプスの天然水も使ってたのかな。うんうん、うん、アルプスといえばスイスだよな。ハイジがブランコに乗ったりとかさ。あ、クララが突然歩いたりね。その前に立つんだ。細かプロセスが大事なんだって。でな、しばらくほら、さすがアルプスでうめえなと思って飲んでたんだよ。うん、そしてふと原産地って見たけどどこだったと思う？え、南アルプスでしょ。うん、でもスイスじゃないってことだよね。うん、オーストリア。山梨県だとや。近っ。いやー、なんかさ、アルプスはアルプスでも日本アルプスだったのな。それだけなんか急にありがたみすぐなくなってしまってな。
な。うん、こうやってな、ゆっくり引いて、これ豆に熱が移んないようにするんだよ。何、彼氏でもできたのか。え、コーヒーの入れ方教えてくれってさ。どうして彼氏に飲ませてんのかなって。ああ、朝コーヒーないとダメなんだ。似てますな。ねえね、あいつは午前中夢の中っていうやつだったからな。目覚ましコーヒーね。まあな、自分で入れてみたいと思って先生探してたら、俺がのこのこ現れた。のこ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 ってことないですよ。びっくりしたよ。え、だって葬式の時にいきなりさ、あ、美味しいコーヒーの入れ方教えてくださいって、うん、電話用すればよかったのに。だって会う機会なかったから。まだ遊びに来ればいいんだよ。ねえねえ、いなくなってからはなんとなくね。何遠慮しなくたって。遠慮じゃなくて。自分で入れたことは。もちろんセブンカフェとか。あれボタン押すだけだろ。失礼な、カップだってセットしますよ。はいはい。ほら、昔遊び行った時さ、よく入れてくれたでしょ。まあな、全然違うんだよね。料理もお兄さんが作ったんじゃないの。なんで分かったんだ。だってねえに作れるわけないもん。まあな、あいつは食べるの専門だったからな。だって口癖がほら、おいしいものを少しずついっぱい食べたいだよな。昔からだよ。うまいコーヒーを入れるコツは3つしかない。はい。人豆を引く、そして3つすぐ飲む。いい豆、豆引き、すぐ飲む、うん、そんでな、うん、お湯をこのポットに移して、まあ、大体90度ぐらいに冷ましておくんだよ。どうで90度に、うん、あんまりほら温度が高いと苦味出るからな。うん、それで、粉の中心をめがけてんだな、うん、だいたい100円玉の大きさをイメージで注いでいく。100円玉の大きさね、うん、こんな感じな。こうやってお湯が粉に染み渡っていくでしょう、はい、うん、こうやって十分染み渡ったところで約30秒間蒸らす。30秒蒸らすね。じゃあちょっと時間を計って。はい、これ時計だったの。うん、いいか、用意スタート。はい、30秒で溜まったと結構長いな。幻のイタチコーヒーって知ってる？イタチ？イタチって結構グルメなんだよ。だから完全に熟したうまいコーヒーのみしか食わねえのな。だからイタチの排泄物の中から豆を取り出すといい豆だけが残ってる。アフリカのモンキーコーヒー、ベトナムのタヌキコーヒー、インドネシアのイタチコーヒーで世界三大幻のコーヒーって言われてるんだ。でも喋ってると結構短い。30秒よし。次はな、はい、今度は500円玉の大きさをイメージしてお湯を注いで。500円玉の大きさね、うん、こうやってほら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 、泡が膨らんでくるでしょう。本当だ。これがな、新鮮な豆の証拠なんだよ、うん、この泡をめがけて今度はゆっくりこうやって注いでいく。泡をめがけてゆっくりね。コーヒー豆ってさ、どういう風になってるか知ってるよな。まさか茶色い豆が直接木からぶら下がってるとは思ってねえよな。いや、そうは思ってないけど。どう思ってた？まあ、豆っていうぐらいだから、枝豆みたいなのが木に。コーヒーっていうのはな、コーヒーチェリーっていう、まあ、赤いサクランボの中に入ってた白っぽい種なんだよ。うん、それがほら、まあ、山火事とかで焼けてさ、
って、まあ、種が転がってるわけよ、米でな。だからもうどうしようもねえかなと思うけども、なんていうかな、この香ばしいいい匂いするなと思ってさ、クッペと、クーペと思って食ってみたって硬くてダメで、これは粉にしたらいいんじゃないかなと思って、粉にして食ったけど、まあ、ちょっと粉っぽくてダメで、お茶にして飲んだらうめえんじゃないかなと思って飲んだら、美味しいコーヒーにができたっていうのがそういう説があった。どうだ？いい香りだろ、コーヒーっていうのはな、3回香りを楽しめるって言われてんだよ。3回？まず豆を焦がす時の香りな、次に挽いて砕く時の香り、で最後に入れて飲む時の香りな。それ香水も同じだ。トップノート、ミドルノート、ラストノートって3種類の香りがあるんですね。トップは瓶から出た瞬間の香り、ミドルが肌につけてから20分後ぐらいの香水の命って呼ばれるフレグランス、ラストが残りがとして肌に残ったフレグランス。フレグランス、友達の時には好まなかった香りが恋人になったら気にならなくなったっていう人いたんですけど、それは時間や距離によって香り方が違うからなんですよ。2人の関係性と距離が実は影響するんです。気持ちの変化なんかは？それもあると思う。抱き合った時に相手の匂いを知って親しみを覚え、匂いが記憶に深く刻み込まれる。プルースト効果って知ってます？わかんない。ある匂いを嗅いだ時に突然昔の出来事を思い出すってことありません？あるな。匂いはね、エピソードとして記憶に残りやすいんですよ。失われた、失われた時を求めてってこれプルソの代表曲ね。ああ、悪いな。主人公がマドレーヌを紅茶に浸した瞬間、その香りで忘れていた子供の頃を思い出すって場面があるんですよね。さすがだな。いろんな香りと出会えばそれだけ思い出の数も増えるってことだよね。目覚まし代わりのお母さんの味噌汁の匂い、キャンプで炊いた飯盒ご飯の匂い、花火が散った後の火薬の匂い、古本屋のほこりの匂い、お父さんのタバコ、病院の消毒薬、書き初めの墨汁、葬式の時はいろいろと思うな。よく決心したなって。ん？うちの両親。6年だからな。葬式ぐらいあげたんだけどさ。坊主がさ、七回忌を機会に葬式を挙げた人他にもいるって言うのかな。七回忌、長生きじゃないんだよね。正式には七回忌。七回忌って7年目にやるんじゃなかったの？なんかな、亡くなった年を1年で数えるから3回忌が2年目で、七回忌が6年目な。
から花は届いてましたよね。うん、まああの時はスタッフにもいろいろお世話になったしな。葬式の日さ、うん、ディレクターからあいつの撮ってる DVD もらったんだ。今頃？うん、なんかあの頃は遠慮してたみたいなんだ。あいつが行方不明になるちょっと前の映像だからな。残ってたんだ。海外からレポートしてんだよ。今日は三陸ワカメの初出荷の日です。さあ、その後だよな、地震来たの。で、近くの中学校の体育館に避難してな。あそこ指定避難所だったんでしょ？うん。誰もな、あそこまで津波来ると思ってなかったんだよな。ステージの上にいたスタッフだけ助かってな。それで DVD が？うん。800円しまってるね、うん、だからどっかの島の洞窟かなんかで生き延びてんじゃないか。6年も、うん、サバイバルから最も遠いところにいる人類だと思う。嫌な人、それに火も起こせないと思うし。そんなに火大丈夫？だって猛獣だってやってられるでしょ。いんのか松島に。いない。いいならもう重大ニュースだね。だよね、松島水族館まだやってる。でも火もなきゃ魚だってやってないでしょ。こだわるな。でも、魚嫌いだったよな。貝もダメだったね。ウニもホヤも。カキも。仙台に住んでるのにな。あと、イカ。タコ。エビ。カニ。イクラ。スジコ。タラコ。トビコ。生臭いのがダメ。ヌルヌルしてんのがダメ。鱗系。ヒレ系。海のも全滅だった。唯一好きだったのが鮭の骨。知ってますな。夫婦だもん。今、うん、鮭の骨だけ入ってる缶詰あるの知ってます？マジ？マジ。缶詰業界何考えてんのかな。ん？不思議でもなんでもないですよ。クックパッドにレシピあるぐらいなんだから。で、なんか作ったのか？見ただけ。さすが姉妹だな。まあ、この話はおしまいってことで。アホか。小さい頃から楽しみだったんだよね。今だから言うけど。ん？ネーネが結婚するの。ほら、女兄弟しかいなかったでしょ。まあな。だから、兄貴ができるみたいです。悪かったな、いきなり温存できて。言ってないから。なんで？あ、恋愛だったんでしょ。は？だから、二人が付き合ったいきさつ。ああ、それは缶詰業界の企業秘密ところで。あ、そう。ごちそうさまでした。うん、どうだった？やっぱり、うん、香りが全然違う。うん、じゃあもう一杯飲むか。え、いいですか？いいよ。じゃあちょっとネル洗いたいんだけどさ。私やります。あ、悪いな。洗剤使うなよ。洗剤ですね。いやいや、だから使うなって。中？あのさ、洗剤使うと俺に匂い浮くんだ、うん、だからほら、水筒で流してあの軽く絞るだけでいいんだ。何、香水も作ってんのか？簡単なのはね。でもね、香水は専門家がいるんですよ。ね。うん。ね。うん。だから、ね。ねえ。そうじゃなくて、ねっていうのはフランス語で花って意味で、香水の専門家を指すの。わかりにくい。私の仕事は、簡単に言うと、香りを使う人。簡単すぎ。植物から取った精油を使って心と体を癒す人。儲かってんのか？今は先生の助手兼運転手。35までには独立したいんだけどね。ね。根に持ってる？ね。しつこい。あ、お兄さん用のアロマ選んだけど。
マジ？俺用のアロマ、俺アロマ。わけわかんないこと言ってないでお客様、どうぞお座りください。はい。お客様、はい、体や心の悩みありますか？悩み、うん、血圧、高血糖のことめなのかな、うん、イライラするときは、まあ、せっかくダイエットしてもさ、リバウンドしただけやっぱイライラしてな。そんなときは、イライラ。お、そういうときは効くんだ、うん、夜は、よく眠れる子、うん、たまに眠れないときはあるな。そんなときはね、ラベンダーのブレンドエッセンシャルオイル、眠り姫。眠り姫？これラベンダーね、嗅いでみて、うん、はい、置きましょうね。よく薬入れた。いい香りだな。でしょ、うん、でもな、ん、原因は分かってんだ。眠れない原因、うん、やっぱ思い出す、うん、ねえねえ、夜もな、ついつい飲みてくなんだ。お酒？コーヒー、朝までラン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 お兄さん、香水は？俺嫌いなんだ、プンプンさせてるのな。それ使い方が悪いんだよ。マジ、うん、よく耳や首の後ろに使う人いるけど、うん、鼻に近いとこだと強すぎなんだよね。じゃあ足の裏なんかちょうどいいのかな。汗と混ざって悪臭になる恐れあり。ゲー、そうだな、男性なら、うん、膝の裏側とかウエストとかネクタイの裏が無難かな。俺の場合このタオルの裏ちょうどいい。反則技だけど私が好きなのは香水のシャワー。香水のシャワー、うん、空中に向けてスプレーして香りのシャワーを浴びるの。落ち込んでる時とかね、香りに包まれると変身できる気がするんだよね。三大美女って知ってる？モンロー、ヘップバーン、メグライアン。それお兄さんが好きなだけでしょ。そうだった。オノノコマチ、楊貴妃、クレオパトラ。日本人も入ってんだ。うん、3人とも香りと関係が深くてね、オノノコマチは匂い袋を身につけ香り遊びで男たちを魅了した。楊貴妃が使ったのは耐震香。耐震香、うん、香料を内服して体の内部から香りを発散した。それで唐の幻想皇帝のお妃になった。クレオパトラはバラの香りでアントニウスを誘惑してローマ帝国からエジプトを救ったの。一つの香りには一つの物語があるってことだよね。モンローのセリフでしょ。シャネルの5番だけをつけて寝ていますで。おお、それじゃ何、モンローの香り、うん、ジバンシーがオードリー・ヘップバーンのためだけに作ったのがこれ、ランテルディ。ランテルディ、ヘップバーン以外は使ってはダメ、禁止って言う。いやいや、禁止されると使ってみたくなるもんだからネグライアンはパフメ。おおお、パフメプライベートでも使ってるんだって。俺の眠れの三大美女。さっきさ、うん、好きな人の香りに包まれて眠るとその人の夢を見ることができるって言ったよな、うん、じゃあさ、うん、モンローとヘップバーンとめぐめぐの夢も見れるのかな。まあ理屈ではね。右手にモンロー、左手にヘップバーン、めぐめぐちゃんはあ、お膝の上になっちゃった。パラダイスだな。キャバクラじゃないんだから。キャバクラとそんなに別ないもんね。へえ、詳しいですね。常識でしょ。行ったことあるの？うん。本当に？うん。信じらんない、いつも行ってんの。いや、いつもってほんの2、3回だよね。膝に乗っけてんの。あ？いいんですけど、別に何やってもいいんですけど。
情けない。情けないよね。ごめん。なんで謝んの？いや、なんとなく。なんとなく謝んの？すいません。だからなんで謝んの？謝っても怒られるし、謝らなくても怒られる。悪いと思ってる？どうかな。いいけど、いいけどね。別にいいけど、本当にいいけど。よくないように引くんで気のせいかな。関係ないし、本人の勝手だから好きにすれば。何向きになってんの？向きになってない。合ってるでしょ。なってない。関係ないでしょ、俺が女の子を膝にしようが、肩車しようが。下手っていうのが、で、あいつのが俺がシュートっていうかほら当てたところから、正面当てたところから、うん、かなり下手側にずれてたわけよ、うん、だから俺メモにな、うん、女、下手すぎるって書いたのを見てさ、下手すぎるって勘違いしたんだぞ、バカ女。なんだ、そういうことか。素人じゃねえんだぞってな。ねえねえらしいね。まあらしいっちゃらしいんだけどな。でもな、私も勘違いするかもしんないな。そんなとこまで似ねくていいから。へえ。でもさ、うん、変なとこばっか似てて肝心なとこ似てないんだよね。肝心なとこ？で、うん、あ、い、た、いしつ、た、いしつ、皮、か、いつ、顔、似てる？びっくりしたんだ。ん、葬式の時さ、うん、あれなんで亡くなった本人が出席してんだと思ったぐらいな。それ盛りすぎだから、うん、久しぶりだったからな。でも声はよく似てるって言われるよ。だな。昔ね、ねえねえと間違われて電話で2時間も口説かれたことある。マジ？マジ？口説くやつも口説くやつだけど、口説かれるあなたもあなたでしょ。だって妹だっていうタイミング逃したの。でも男ってさ、うん、ねえねえみたいなタイプ弱いのかな。どうかな。特別な美人ってわけでもないのにね。そうか。なんか特殊なフェロモン出してたんじゃないかな。特殊ってな。性格だって特にってわけでもない。てかむしろ悪いよね。だから反応なのかな。
私は恋愛はあんまり。結構綺麗なのにな。その結構綺麗って結構傷つくんですけど。あ、ごめん。そこで謝られたらもっと傷つくんですけど。はい、30秒。まあ、女優としては輝いてたけどね。まあ、妹の前であれだけでも確かに変なつが変わった女だよな、伊豆。ある意味純粋なんだよね、ネーネーは。純粋なやつでもありがたいもんだ。自己中ね。女王様だからな。ハイヒールで生まれた。そっちでね。わがままだからな、彼女は。こだわりがあるんだよ、彼女は。神経質だよね、あの人は。神経が細やかなんだ、あの人は。あの女、自分が間違ってても絶対認めない。頑固だからな、あの女。でしょ、うん、言葉の勘違いってあるでしょ。あれあれあれ。ねえねえ、慰謝料って病院代のことだと思ってたのね。マジ？マジ。違うって言ったら喧嘩になって3ヶ月も口きかなかったのか、あのバカ女。いや、バカ女っつうのはちょっと。お兄さんだって自分で言えばいいの、人からは言われたくないの。あ、そうですか。そういう勘違いってよくあるよ。俺なんてな、よく台風一家って言うでしょ。あれ、台風の家族のことかなと思ってたんだよ。大型台風っつうのがお父さんだな。小型の台風が子供たち。そうだよ。似たもの夫婦だよ。似たもの夫婦さ、俺たちは幸せを。誰？五木ひろしだ。あ、コロッケの人。モノマネさん。最近行ってる？うん？劇団。うん、あんまりな。行くとついついダメ出ししてくるんだよな。役者にうまく照明が当たってねとかさ。30過ぎた女優はシワかすために女優ライト当ててるのかな。あとな。私ね、二人が芝居の話してるの聞くの好きだったな。裏話とか。なんであんなに矛盾が出たのかな。芝居そのものが青春。組織の帰りにな。うん。久々に達夫と飲んだんだ。あの熊みたいな。つうか熊なんだ。えほら、俺は照明が本業になっちゃって途中で劇団抜けたけどもな、うん、おめえはよく金にもなんねえ芝居なんか何十年も続けてるなって言ったっけさ。俺は芝居で生きていこうとは思わない、芝居と生きていきてんだってカッコつけんがって熊のくせにな。もう一生冬眠してるって。一生って。うちの劇団の芝居見たことあるよな。うん、演劇ってさ、うん、こうありえないっていうぐらい大げさでしょ、うん、なんか気持ち悪くて見たいと思わなかったんだよね。まあそういうのもあるけどな。でもネーネが出てたのが自然に見れた。あ、どんな芝居？彼氏が出てた。ネーネの元彼、うんうん、しかも3人も。彼氏だよって紹介されるたび相手違うもんだからさ、もう芝居よりもそっちが気になっちゃった。すいません、今のシーンカットで。知ってるよ。照明っつうのはな、客席のもっと後ろから舞台見てるからな、一番冷静に舞台が見れるんだよ。だからまあその日の役者の体調とか微妙な関係もな。微妙な関係？うん、誰と誰とができてるかどうか。役者
うちの座長はな、役者の私生活をそのまま舞台にするのが得意だったんだな。それのタイトルなんだっけ、彼と彼女と恋人たちってな、劇団内の四角関係をそのまま舞台にしたんだよ。何も劇団内で付き合わなくてもね。でもな、役者同士の恋愛ってのはあまりうまくいかないもんなんだ。どうして？役者ってのはな、鏡に映った自分が一番好きな人種だからな。だからお兄さんとは続いたんだ。まあ、照明家ってのは役者を輝かせるのが仕事ですから。受け取ることより与えることの方が幸福っていうからね。そうそう、花になろうとせず肥料になりなさいってことか。ああ、いいこと言うな。ちょっと待って、つことは何？俺はあいつの芸の肥やしだったってこと？女は花ですよ。あ、そう。役者やったことないよ。うん、照明一筋。次なんだ照明が。これ照明って演劇ってさ、よく暗転から始まるんだよな。何にも見えない、何にもない世界だ。そこにこうスーッて光が差し込むとさ、世界が生まれるって感じがするんだよな。役者向いてると思うけどな。顔もくどいし。いや実はな、上がり症なんだ。え、見えない。見えねえから逆に恥ずかしいんだって。一回もないの？ない。本当に？ああ、一回だけあったな。どんな役？ん？セリフは？一言だけ。教えて。もう忘れたよ。一言のセリフ忘れるわけないでしょ。役者が失踪したってな。恋愛絡み？そんなとこだ。言ってみて。恥ずかしい。一生のお願い。お前そんなとこで一生分使わないよ。だって一言だけのセリフなんて気になるでしょ。どうしても。どうしても。でも俺役者じゃねえからさ。一度舞台踏めは立派な役者よ。そんなこと言ってな、ちょこっと舞台に出ただけでも仙台を代表する女優なんていうのはそこら辺にごちゃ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 言わない、はい、言ってごらん。どうしたら教えてくれるの？分かった。思い出した。じゃあこうしよう。どうしよう。相手役やって。私？どうぞ。いやいや急に言われても。あいつのやった役だからさ。いや私素人だし。俺だって素人だよ。顔はくどいけど。ほら美濁も言えないし。いやそんな高度なテクニック要求しません。ただ座ってるだけでいいから。座ってるだけ？うん、まあ座ってるだけなら。じゃあやる？じゃあやりましょう。はい。ではね、はい、はいはい、じゃあ座ろう座ろう座ろう、はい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 、座ろう座ろう、はい座ろう座ろう座ろうぞ。仙台でそれはないんじゃない？どうぞ。声で。船が出るぞ。お腹から声出す。船が出るぞ。続けて。船が出るぞ。よ、息の長い役者。やっちゃったよ。タイトルは？忘れられた女。ローランさんの詩から取ったんだ。ローランさん？マミノさんでもグロンさんでもねえんだよ。マリーローランさん。あ、画家のね。知ってんじゃん。鎮静剤ってタイトルでな、死んだ女よりももっと哀れなのは忘れられた女ですっていう一節なんだ。どんな芝居？舞台はな、この世とあの世の中間にあるこう海みたいな大きな川、三途の川。亡くなった人は小さな船に乗って向こう岸を目指すんだ。船にはたった一つだけカバン持ち込めんだ。ちょっとこれ借りるな。ランドセルを背負った少年、古い旅行カバンを持った老人、みんな自分だけの船を待ってる。俺の船にはな、大きなトランクを抱えた若い女が乗り込むんだ。それが合図な。お兄さんは船頭。セリフは船が出るぞーって何回もやらせんなよ。
あとはブルー舞台の中ひたすら1時間漕いでるだけ。ブルー舞台、うん、青い照明でな、うん、姿は見えるけど夜って感じがするんだ。二人は闇の中、うん、ひたすら向こう岸を目指す。闇の中どうやって？匂いだよ、うん、向こう岸からかすかに漂ってくる花の香りを頼りに船は進むんだ。舞台は次第に花の香りに包まれていく。へえ。じゃあカバン持って。中身は？思い出、大切な思い出の品物が3つ入ってんだ。それをあの世、向こう岸に持っていけるんだ。逆だよ。え？向こう岸に着くまでに沈めなくちゃいけないんだ。どうして？なんかな、うん、執着を捨てないとあの世に行けないっつ仏教的な思想が根底にあるみたいなんだ。へえ。あの熊みたいな座長さんがそんなこと書くんだ。だから熊なんだって。船が進むと、うん、女はカバンの中身を取り出し一つ一つ思い出を語り沈めていく。女は何沈めたの？うん、一つ目はな、うん、水色の小さな折りたたみ傘。女は会社の同僚と恋に落ちるんだけども、そのきっかけが傘だったんだよ。雨宿りをしてる男に傘を差し出すんだけど、まあちっちゃい傘でな、結局二人はずぶ濡れになってしまう。二番目は目覚まし時計。目覚まし時計、うん、やがて二人は一緒に暮らし始めるんだけども、うん、男は気づくんだ。何に？女の朝寝坊。男からの初めての誕生日プレゼントがその目覚まし時計なんだ。なんかネネみたい。実はな、うん、この話って会津がモデルなんだ。え？マジ？へ、うん、すごい。自分だったら何沈める、うん、恋愛絡みのものはないな。うん、なんともいいんだな。じゃあちょっとカバン上げてみて。うん、そこを引くと、うん、大切な思い出の品物が3つ。ペンギン。ペンギン？うん、ぬいぐるみの。田舎のおばあちゃんからもらったんだけどね。ねえねのには頭にお花が3つついてて、私のはウェディングベールだったのね。今考えるとそれも可愛いんだけど、あの頃は何でもネーネーと一緒じゃなきゃ嫌で、お母さんに無理言ってフェルトで同じ花つけてもらったんだよね。ねえ。ペンギン沈めて。え、沈めるの？大切な思い出だからこそ沈めなくちゃ。2番目は ブーツかな。冬休みにね、ネーネーとそのおばあちゃんを駅まで迎えに行ったんだけど、仙台に大雪が降って下ろしたてのブーツ履いて、ネーネーが前、私が後ろ歩いてて、ネーネーの足跡が雪に点々とついてた。私ね、絶対その足跡踏みたくないと思ってわざと違う足跡つけて歩いてた。3つ目は最後の思い出。
なんかおかしいよね。ネーネとの思い出のものばっかり。女は？ん？最後に何沈めたの？こっからはな、うん、回想シーンなんだ。ある日、男が突然女に別れを告げる。自分の荷物を大きなカバンに詰めて出て行こうとする男。いつの間にか外は雨。女は思わず水色の小さな傘を差し出す。一人取り残され、何もなくなった部屋で女は男と暮らしていたことすら幻じゃなかったのかと思い始める。それで男の痕跡を探す。けど男は歯ブラシの果てまで何もかも持って行ってしまった。たった一つ、洗濯カゴの中に男のシャツを発見する。その瞬間、目覚ましが鳴る。いつもの二人の朝のように目覚まし時計が音を立てる。その目覚ましの音で女は初めて昨日から一睡もしていなかったことに気がつく。女は眠ろうとする。眠ればこの現実を忘れることができるようで、でも眠れない。女はシャツを握りしめ睡眠薬を飲み始める。その話、ネーネがモデルって物語の女は亡くなったけど、あいつは生き残ったんだ。一緒に暮らしてた男から突然振られたことあってさ、なんでか分かんないんだけども俺のところに電話かけてほしたんだよ。ありがとう、さようならってな。気になってな、雑草と一緒にあいつの部屋に行ったら薬飲んでたんだ。すぐ腹の中のもの全部剥がせで急いでコーヒー飲ましたんだよ。コーヒー、カフェインが効くんだ。そういう時あいつコーヒーの香りで目が覚めたって言ってたな。あいつに初めて入れてやったコーヒーかもな。その後な、その部屋に住むのが嫌だったんだよ。そりゃそうだよな、思い出染みついてったらさ。しょうがねえから俺のとこでしばらく面倒見てたら、そのままズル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 っていうんですか。それは缶詰業界企業秘密。好きか嫌いかよくわからないけど、一緒にいるとなんか安心できる。こういうのもいい感じだってさ。ネーネは？女はその後どうなるの？全ての思い出を語り、最後にそのシャツを沈めようとしたその瞬間、
シャツに残ってた男の香りに気づく。それで忘れかけた思い出がよみがえってきて、どうしてもそのシャツを沈められない。沈められない人はどうなるの？思い出の代わりに自分自身が沈まなければならない。女はゆっくりと水の底に沈んでいく。辺りにはまるで女の残り香のように、ただ花の香りだけが漂っている。今でも二人分用意してるんじゃないでしょうね。影膳ですか？朝、ケトルでお湯を沸かす。沸く間に豆をひく。少しずつコーヒーの香りが広がっていく。ネルドリップを用意する。笛付きのケトルが音を立てる。ポットに移し、コーヒーを入れる。部屋中がコーヒーの香りでいっぱいになった頃、あいつは眠そうな顔でおはようと言い出してくんだ。コーヒーの香りで帰ってくるような気がしてな。ハンゴンコみたい。ハンゴンコ？魂が帰るここって書くんだけどね。中国の皇帝がお妃を亡くした時に、仙人がハンゴンジュっていう幻の木でお香を焚くと、その香りに誘われて亡くなったお妃が天国から帰ってくる。香りに誘われて帰ってくるのか。おばあちゃんが亡くなった時にね、ネーネーがこんなこと言ってくれたの。今は悲しみに沈んでると思うけど、自分も死んだらきっとまた会える。その時にたくさんのお土産話を持っていけるように、今を精一杯いきましょう。だからさよならじゃなくてグッドラックよって。セリフだよ。セリフ？忘れられた女の。その後な、こう続くんだ。散る桜、残る桜も散る桜。はじめに散ってしまった桜、それを見送った桜もすぐ散ってしまうっていうな。女は沈んじゃったまま？亡くなった人はな、思い出を捨てなくちゃいけないんだけども、
残された人たちは思い出すことができるんだよ。残された人たちが彼女のことを思い出すたびに、彼女はだんだんと軽くなって、最後は魂が蝶々になって向こう岸を目指すんだよ。花の香りに誘われて風に乗ってな。蝶が大きい川を越えていくの？実際いるんだ、何千キロも旅する蝶々が。ねねの葬式の朝にね、この部屋に蝶々が迷い込んできたの。見たことのない大きな蝶々、こんな風にキラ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 って、しばらくこの部屋飛んでてね、窓を開けてやったら青空に溶けていった。この部屋いいニュースから間違って入ってきただけでねえか。あっちの世界ってさ、見えないけどすぐそばにあるんじゃないかって感じるときない？時々ね、ネーネーの気配感じるときあるんだ。優しい風に乗ってネーネーの匂いがして、なんかすぐ目の前にいるみたいな。手を伸ばせば触れ合えるみたいな、そんな風に感じたことない？お兄さんはどんな時思い出す？あんまり思い出さないようにはしてんだ。思い出さないようにしているうちはまだ忘れてないってことだよ。ダメなのかな。え？忘れなきゃダメなのかな。覚えてる？ん？ねえねえの香水。いや、いつもいい匂いはしてたけどもな。ねえねえ結婚した時にね、うん、私に香水くれたんだ。いつも使ってるやつ。私はこの香水で何人もの男をものにした。なんで？男は香りに弱いからこれ使えって。ただしこれには私の特別な念がこもってるから、あんたが本当に好きな男ができたら使えって。珍しいな。それからかな、香りに興味を持って。この仕事に？うん。この香水かな。ん？最後に沈めたい思い出。覚えてますか？あなた覚えてますか？ありがとう。
会津な。一回も呼んでこなかった。あなたなんてな。ほら、人間死ぬと性格変わるって言うでしょ。言うか。多分。多分。きっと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 な。一人で入れてみろ。え、もう一人だち、うん、はい、レッツゴー。え、ちょっと待って、お湯をポットに入れて90度に冷ました、うん、はい、そしたら粉の中心の100円玉の方ですよね。ちょ、それちょっと大きくねえか。大きい。100円玉大きさ分かるか。これね、これぐらい。ああ、もういい、ドバッと、もういい、もう蒸らす、蒸らす、蒸らす、蒸らす。そしたら、30秒蒸らすね、うん。はい、時間かかって。あ、はい。用意スタート。30秒って黙ってると結構長いよね。コーヒーの香りの香水あるの知ってる？コーヒーの香り？ニューヨークのダナキャラーのビーデリシャス方面。コーヒーと青リンゴをミックスさせた香りで、イメージは大人の男。お姉ちゃん。暗闇から放たれるようなオーラを感じる個性的な男。俺もいよいよ個性的ですから。暗闇で放たれるね。で、喋ってると結構短い30秒。次が。メダルで泣きながら。いや、あのドバドバ、ドバドバじゃない、アロマ潰れるところが一番いいんだけどもな。コーヒーはまだまだだな。おい、終了します。頑張れや。
ました。ありがとうございました。本日は千秋楽最後までご覧いただきまして本当にどうもありがとうございました。これからキャストスタッフを交えての交流会を行いたいと思います。お飲み物の準備ができるまでよろしければ皆さんお手持ちのアンケートにご協力いただければと思います。本日は本当にありがとうございました。